いらっしゃい。ああ、最後の一つのやつ紹介するって言って忘れてたな。そういや。ごめんごめん。じゃあ話すな。遥か昔、雨の真一つの神っていう神様がいたんだよ。歌詞の神様で一つ目の巨人みたいな神だったらしい。だけど信仰が薄れまくってな。その神様は変質した。そいつが山に出た大男ってなって人を襲うようになったっていう、そういう伝承があるんだよ。それが一本立ての最後の説。元は神様だったものが霊落してあやかしになった。まあ珍しい話じゃないけど。さあ、俺の山にいるやつはどれが元なんだろうな。